はい、どうも皆さんこんにちは。これから中小企業診断士試験2019年一次ベーシック講座経済学経済政策の第1回目、講義を行っていきたいと思います。担当はレック専任講師の高坂です。はい、ではですね、今日は1回目ということで、ちょっと1回タイトル画面、モニターちょっと切り替えたいと思います。はい、ではですね、今日から一次ベーシック講座、経済学経済政策ですね。正式名称は経済学経済政策なんですけれども、ちょっと長いので、もう経済学って言っちゃいますけども、とりあえず、これから今日1回目ですね、経済学がスタートします。で、他の科目すでに受講されている方もいらっしゃるのかもしれませんが、講座の流れですね、をちょっと最初なんで簡単にお話をしていきたいと思います。で、これは他の科目についても基本的な流れは一緒なはずなんですけれども、細かくユニットに分けていきます。で、使うテキストはですね、ちょっとこれから移しますが、こちらのテキストですね、一次試験ですね、フォーカスというふうに書いてます。フォーカステキストっていうところですね。はい。で、これを使って授業をやっていきます。てか、これしか使いません。で、これだけを使って、授業の方をやっていくと。で、目標としては、このテキストですね。フォーカスのテキスト。で、これを一通り一冊終わらせるというのが目標です。で、このフォーカステキスト、テキストですね。このテキストの中には、過去問が何問か収録されてますので、合間合間にその過去問ですね。これも解いていきます。で、このフォーカステキストを使ったこの一次ベーシック講座というところなんですけどね。で、この一次ベーシック講座に関しては、細かくユニットに分けて、具体的には大体ですけどね、一応大体15分前後で分ける予定です。多少ですね、短い時は10分ぐらいかなと、ちょっと長くかかっちゃう時は、20分ぐらいかかっちゃう時もあるんですが、一応、平均ペースで言うと大体15分ぐらいで、1ユニットで、一応授業の方を進めていく予定です。ですから、大体ですけどね、15分前後で、1ユニット、1論点できれば1論点ずつですね、に区切りながらこう説明をしていきたいというところもあるんですけどね。で、内容としては、これから中小企業診断士試験の、一次試験、もちろん経済学は一次でしかありませんのでね、一次が、合格をするというところが、目標になるわけなんですが、しっかりと合格点を取るというところが、目標になります。ただ、先の本試験問題を見ると、やっぱり少し範囲が広がってきますので、この一次ベーシック講座、もちろんこれで、本試験に臨んでいただいて、で、また、合格点を取れるという可能性ももちろんあるわけなんですが、またよりですね、その合格の可能性を高めるためには、またこの後皆さん答案練習ですね、あるいはまたもうちょっとこれに付随した別の講座ですね、そういったところにこう進んでいただけると、また合格の可能性を上げていくことができるのかなと思います。あくまでもこの講座の中ではベーシック講座ということで、基礎の部分、基礎ですね、基礎って言ったら要するに重要だってことなんですが、重要な部分をこのベーシック講座の中で取り上げていくということですね。で、使うテキストは先ほど写しました、フォーカスのテキストで、これを使っていくというところになります。で、まず一番最初、ちょっとまず第1ユニットということで、ユニット1ですね、第1ユニット1なんですが、ちょっと最初に少しガイダンス的なお話をさせていただきたいんですが、経済政策は例年ですね、一次試験で2日間あるわけなんですが、初日1日目のトップを切っていく科目、1科目目なんですよ、普通は。まだ19年度はまだ発表はされてないんですが、例年一次試験って2日間あるんですね。2日間のうちの、最初の1日目の1科目目なんですね。で、これができると、おそらく精神的にすごくゆとりができます。で、おそらくですよ、本番の試験で1日目の1科目目なんで、経済学って、だからこれが多分自分の手応えでできた、できないって分かると思います。解いてる感覚で、これは俺結構先生できたわと、しまったな、多分そういう感覚って、多分解いてる感覚で自分で分かってくるんじゃないのかな。で、
できたなと思えば、次の科目以降ですね、2科目目以降がすごく精神的にもまあゆとりができるでしょうしね、逆にできなかったりすると、あ、ちょっとなんかそれが2科目目以降ですね、また引きずっちゃったりするので、まあ、正直二次試験では使わない科目なんで、経済学って。だからまああまりそんなにこう神経質に覚える必要もないんですけれども、ただいかんせん初日のトップを切っていく科目なので、まあ、高校のところはですね、やっぱりしっかりとした勉強をして、対策を立てて、ちゃんと合格点を取るということはやっぱ大事なことだと思います。で、ただ、経済学という科目ですね、これ診断士一次試験7科目ある中で、これだけが経済学だけがノーベル賞が設定されちゃってる科目で、でどういうことかというと、これ本気でやったら経済学という科目が多分一次試験7科目の中で一番難しい科目だと思います。経済学はなんつったってノーベル賞が設定されるノーベル経済学賞なんてあるぐらいですから、本当は一番難しい科目で、それをただ皆さんとしては将来、まあ、正直あまり実務としては使う機会がないので、まあ、圧縮して、まあ、短い時間で終わらせようというような内容になっているわけなんですね。だから本気でやっていくと、それはどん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 深掘りできます。ただし皆さん目標を間違えないでください。勝手に迷子になる人いますから、それはダメです。ちょっとお母さんの言う通り進んでいかないと、一人でフラフラしてっちゃうと迷子になっちゃって、気がついたらもういなくなっちゃってるっていう受験生いたりしますんで、ちゃんともうこのテキストですね、フォーカステキスト、もうとにかくその書いてある通りにしっかり覚えておいてください。で、逆に言うと書いてないことまで踏み込む必要ないですから、基本的には。で、例えば経済学という科目が面白くなっちゃって、なんかどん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 一人で深掘りしちゃう受験生も、まあ、中にはいたりします。でもそれは皆さんの目標とはちょっとずれてますので、皆さんの目標はあくまでも合格をして、まあ、実務家として、診断士ですね、診断士という肩書きを引っ下げても実務家としてこうバリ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 働いていくということが目標になるので、あくまでもこの、今まあ、この受験予備校としては、その経済学のまあ本当基本部分だけですね、基本部分について、経済学ってこんな科目なんですよというところをこれから皆さんに対して、まあ講義を行っていくということになりますんでね、決して深掘りはしない。ただここが難しいんですが、深掘りする必要はないんですけども、かといって単純に暗記だけで片付けるのもやっぱり危なっかしいんですよね。まあ、私が暗記嫌いっていうのもあるんですけど、覚えたことってすぐ忘れるんですよ。さっきお昼で食べたこともなんか覚えてなかったり、あれみたいな、やっぱ単純に覚えると忘れます、人間って。だからある程度は理屈っていうものを覚え、理解ですね、まあ、理屈でこう体にこう染み込ませるっていう作業は必要です。だそれがこうバランスが難しいんですね。単純に覚えるのはダメです。単純に暗記すると忘れるから。かといって深掘りすればいいかというと、深掘りするのも良くないんですよ。これどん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 深みにはまっちゃいますよね。とバランスってすごく大事になるわけです。ですからじゃあどの辺で、バランスを取ればいいんですかということなんですが、この、これから使っていくフォーカステキストですね、そこに書かれているような内容で、まあ、これから、一つ一つ論点説明していきますので、一応ちょっとこちらの方に任せていただきたいんですよ。ですから基本はやっぱ理解は大事ですよ。単純に暗記じゃなくて理解は必要なんです。かといって深掘りはダメです。だからそのあたりのバランスは一応私たちの方で、これぐらいの内容で覚えておけばいいんじゃないかというようなレベル設定をしておきますので、それに沿って勉強していただきたい。で、あともう一つ、皆さん経済学を勉強するにあたって数学とかが必要なんじゃないかということでちょっと気にしている人いるかもしれませんが、数学は本来必要ですよ。本当は必要なんですけども、診断士の最近の問題を見ると、数学を使って問題解くという問題はほとんど出てないです。特に結構昔は微分という計算があったんですよ。あったというか、微分を使って、まあ、解くんですね、まあ、微分という計算があるんですが、ただ最近の診断士問題を見るとほとんど微分って使わないです。だから皆さんは計算問題に対して苦手意識をまだ勉強する前からですね持つ必要はない。てか計算問題出ませんので、ほとんどせいぜい出ても1問とかで、もう出たとしても本当に簡単な計算です。だ気にすることはないです。で、皆さんに気にしてほしいのは計算ではなくて、まあ、これあとここに、まあ、移しながら講義を基本的に進めていきますけれども、皆さんは計算じゃないんですよ。計算できるできないもういいですから、どうでも。で、そうじゃなくてグラフを覚えてください。グラフをちゃんと理解するっていうことが一番大事です。ですから今日、まあ、1回目の講義ですね、ユニットでいうと10ユニットまで、説明していく予定なんですけれども、終わった後ですね、終わった後復習、やっぱこれが大事です。予習はいらないですけどね、
復習だけやってください。で、復習するときに、これから特に重要なグラフはこういったところに移しながらですね、説明をしていく予定なんですが、一つ一つグラフの構造をちゃんと理解する。これが一番大事です。いいですか？グラフの構造を理解する。で、そうすると、コンスタントにというか、平均的に、あるいは安定して、60点台後半から70点台ですかね、コンスタントに取れるようになります。で、時々受験生いるんですけども、偶然で喜ぶ人いるんですよ。偶然で喜んだらダメですよ。たまたま5択ですからね、4択とか5択なんで、それは適当にあとかいとかくっつけてれば、40点ぐらい取れちゃうこともあるかもしれませんが、たまたまできるとか、たまたまできないとか、そういうことでいちいち一喜一憂してたらダメなんですよ。皆さんにとって必要なことは、何回受けても60点台後半、あるいは70点台を取る実力が皆さんにとって必要なんですね。だ、たまたまある年ですね、ある年を受けたら64点でしたと、おら先生おラッキーみたいな、これダメなんですよ。たまたま64点だった、点数としてはいいかもしれませんけど、それは別に実力じゃないですから、そう偶然ですからね。そうではなくて、何回受けても60点台後半から70点台ぐらいを取る実力が必要なんですね。で、それ以上はやっぱり最近の問題難しいところもありますんで、ね、ちょっとそれ以上の得点はなかなか期待しにくいんですが、やっぱ60点台後半から70点台、何回受けてもその得点を叩き出すという実力が必要で、その実力をつけるためには、戻っちゃいますが、グラフを理解する、これが一番確実です。だから、この後説明しますが、とにかく、ちょっとしつこいですが、とにかくグラフ、経済学を攻略する上ではグラフ、それからもう一点だけ、経済学はおそらく他の科目と違って全体の流れものすごく大事なんですよ。だから私ちょっと例えで言ってるんですが、経済学って連続テレビドラマと一緒なんですよね。だから第1話が分かんないと第2話って分かんないんですよ。で、第2話が分かんないと第3話って分からない。何が言いたいかというと、順番通り理解してくださいねということです。まさか逆から、先生俺逆から勉強しようなんていう、そういう人はさすがにいないかとは思うんですが、1回目からちゃんと順番に聞かないと理解できないです。ですから、例えば、途中のユニットですね、途中のユニット全部ちょっとバッサリ聞かないで、途中から参加するってできないんですよ、経済学って。途中から参加しようと思ったって登場人物すら理解できないですから、1回目からちゃんと通しで聞かないと経済学は理解できないようになっているので、ちょっとこの後少しずつ経済の内容に入っていきますが、経済学を攻略する上でのポイントはグラフです。グラフをまず理解する、それからもう一つポイントとしては全体像、要するに全体の流れ、これを常に意識しておくということ、この2つですね、しっかり、守っていただきたいと思います。で、あともうちょっとだけ、ちょっとパソコンの方を切り替えちゃいますが、経済学、経済政策、ちょっとめんどくさいので経済学と言っちゃいますが、経済学はミクロとマクロという2つの内容に分けて考えることができます。で、通常本試験の話をすると、マクロ経済の方が先に問題があるんです。で、後の問題がミクロという、大体こういう並びなんですけどね。別に決まってるわけではないんですけども。で、ミクロ経済とマクロ経済、この2つが、合わさってですね、混ざって経済学という科目になるわけなんです。で、今日この後ミクロ経済やりますが、大体ですよ、別にかっちり決まってるわけじゃないんですが、大体半々出ます。25問ですね、経済学経済政策が25問出ます。25問の中で大体半々ぐらいのウェイトで、問題が出題されるということね。それもちょっと記憶しておいてください。はい、あとちょっと次の画面ですね。これは見てるだけで結構です。ちょっと一回カメラ切り替えますかね。で、今日この後説明します。ミクロ経済学ということで、一つの商品の取引なんかを考えていくと。で、商社行動理論、一人の商社、生産者行動理論、一人の、一社の生産者、完全競争、価格と取引の決定で、不完全、価格と、取引量の決定で、市場の失敗、民間市場の欠陥なんだと。これが大雑把なミクロ経済の流れ。ミクロって何ですかということは、いろんな説明の仕方あるんですが、ミクロっていうのはちっちゃい目で見るというのがミクロだから、例えば、ネクタイだったらネクタイ、ジャケットだったらジャケットという、一つの商品のマーケットを基本的に想定するものがミクロの世界です。またで、だいぶ先になっちゃうんですが、マクロ経済っていうのは国全体なんですよ。
国全体マクロっていうのは。で今日これからやるミクロ経済学というのは一つの商品を考えるという、まあ、こうちっちゃい目で見るというのはミクロ経済で、例えばまあ何でもいいです。ネクタイだったらネクタイという商品に対してマーケットを考えるんで需要と供給があるわけですね。で需要と供給があるんですけれども、需要の方がお客さんの消費者ですね。で供給の方が生産者の方なんですが、消費者行動理論というのは一人の消費者のことを考えるんですよ。だ例えばネクタイ買ってるお客さんって、まあ、一人ってことはまあ普通ないんですけどね、まあ、たくさんのお客さんいるんですが、一人の消費者を考えるのが消費者行動です。で生産者の方もそうです。一社の生産者を一つの会社だけを考えるんですね。だから全体ではないんです。全体ではなくて一つの会社の行動を考えるのが生産者です。でこっからまとめていきます。全体でマーケット全体でどんな取引になるか、まず完全な、まあ、完全競争というんですが、完全な競争、まあ、完全な競争というか完全競争市場というマーケットがあって、価格と取引がどうなるか、そしてその後不完全というマーケットもあるんで価格と取引で、最後マーケットフェイリアというんですが、市場の失敗なんですね。民間市場の欠陥というものなんですね。民間だけではダメですよ。でちょっと今マーケットフェイリアと言っちゃったんですが、あのまあ、別に覚える必要ないですよ。覚える必要、まあ、市場の失敗のことをマーケットフェイリアというんですが、あの、まあ、これは覚える必要はないんですけれども、ただ最初に一言だけ、あの経済学ってさっきも言いました、ノーベル賞が設定されてるんですね。ノーベル賞が設定されていて、で、まあ、このあと時々英語が出てくるんですよ。でスペル書ける必要ないですよ。スペル書ける必要ないんですが、なんで英語が出てくるんですかと思ってる人いるかもしれない。なんで先生あのカッコつけてるんですかとか、英語なんか喋ってて、まあ、喋ってるっていうか、まあ、単語だけなんですけどね、マーケットフェイリアとかって。これなんで英語使うかというと、これもともと全部外人が考えてます。外人が考えたのを日本語に訳してるだけですから。ですから皆さん誤解しちゃう受験生いるんですけども、今の日本経済と混同しちゃう人がいるようなんですけど、今の日本の経済とかじゃないんですよ。あのこの経済学というのはノーベル賞が設定されていて、アフリカ人も欧米人もアジア人もみんな地球に住んでる人がこの経済学で勉強するんです。だから日本人だけやってる学問じゃないですから、経済学って。だ興味があったら YouTube かなんかでまあ見てもらってもいいんでしょうけれども、あの世界中の人が経済学を勉強してる。だから我々日本人の感覚からするとんって思うことあるかもしれませんが、これちょっと誤解のないようにしていただきたいんですが、世界中の人が勉強してるんですよっていう学問なんです。ものすごい壮大な学問なんです、本来経済学。だから深掘りするといくらでも深掘りできちゃうんですけどね。ただ皆さんはその必要ないので、簡単な理屈だけ覚えておけば、大丈夫かなと思いますね。この後、ユニット2の方でまた内容の方に移っていきますので、とりあえずミクロ経済学ということでこれからスタートしていきます。しっかりと、勉強していってください、はい、ではですね、ちょっとまず、一旦ここまでということで、この後、一旦ブレイクタイムを挟んで、このユニット2ですね、今度はこちらの方から移っていきます。消費者行動の話から、今日はですね、授業の方を移っていきたいと思います。ではちょっとですね、一旦ここでユニット1は終了ということで、ブレイクタイムを取りたいと思います。